年末年始は心も体もヨガでリフレッシュしましょう。さあ今週はこちら戦士のポーズです。教えてくれたのは小さなヨガ教室ピースの木の大久保梢さんです。勇ましく戦う戦士のように戦士のポーズにチャレンジしてみます。マットの前側に立って、そこから大きく左足を後ろに引きます。つま先やや外側、そこからぐっと踏み込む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 、そして両手ふわーっと天井に向かって上がって、ここでキープ。呼吸を整えてムーブ、体を動かしていきましょう。はい、では次はチャレンジポーズです。ちょっと頑張ってみますよ。息を絶対止めないようにしながらチャレンジ。戦士のポーズ。勇ましく戦う戦士になりきります。下半身に力を入れてダイナミックなポーズです。上げてる親指見上げます。顔をやや上。そんくらいです。とても大きい注意があります。膝を曲げた時に膝が前に出すぎないように。つま先と同じ向きに膝をぐっと曲げて、力強く両足で地面を踏んでいきます。全身をダイナミックに動かしながら体を気持ちよく広げていきます。では次は勇ましく戦う戦士のポーズ2にチャレンジ。まっすぐ立ちます。そこから大きく1歩2歩3歩後ろ、そこから踏み込んで手を後ろに引いて踏み込む。目線はこっち。呼吸を整えてムーブ、体を動かしていきましょう。またまたチャレンジ、戦士のポーズ2。今度は上半身下半身を共に大きく広げる、体を解放していくポーズです。絶対息を止めないように頑張りますよ。キープした状態でスーッと目線は一点を定めて、後ろの手に広がる後ろの空間にも意識を向けてみます。365度自分を捉えると、またまた何か新しい発見が見つかるかもしれません。勇ましく戦う戦士になりきって年末を乗り越えていきましょう。レッツゴー。ヨガでピースな毎日を。